今日の試合振り返ってください。まあ、勝因はここにいるサポーターの皆さんの力だと思います。2試合連続で先制点取った後ひっくり返せ されて強者に変えてまた先制点取りました。試合入る前どのようなことを選手に伝えてこの試合を迎えたんですか？やっぱりここではちゃんと結果が必要だし、これだけ大勢のサポーターの皆さんにちゃんと内容と結果を両方届けなければいけない。今日はそういう意味では内容も結果もちゃんと僕らがやりたいサッカーがやれて3点取れて勝ち点3を取れた。さあ、そんな中鈴木久美子選手に久しぶりのゴール、そして渡辺和子選手に J3 での初ゴールが生まれました。このあたり途中から出る選手がまた結果を残したという部分は大きいんじゃないですか？もうこの2人のゴールをずっと待ってました。そうじゃなくても僕らは点が取れるっていうところをちゃんと証明したかったので、本当にみんな頑張って点を取ってくれて嬉しいです。さあ、そして施設はアウェーでの愛媛エスティとなります。まあ、ホームではいろいろあった相手ですが、そこに向けて意気込み聞かせてください。後半戦のスタートになります。後半戦僕らが順位を一つずつ上げていって、最後の最後で一番上に行くためには一番倒さなきゃいけない相手だと思ってます。さあ、そして今日のホームスタンドラインに9800人を超えるファンサポーターの皆さんが駆けつけてくれました。最後にメッセージお願いします。はい、山川のサポーター最高です。ありがとうございました。ありがとうございました。すごい、ありがとうございました。練習をして、このまま勢いに乗って最後は優勝できるように頑張りますので応援よろしくお願いします。